ではこれから自然言語処理のための機械学習第4回と題して丸山が発表します。で、今回はこの分類のところを説明していきます。で、この分類のところが一番本の中で重要になっていて、まあ、3回か4回か時間をかけて説明していきます。で、最初にその分類の話に入る前にちょっと復習をしておきたいと思います。で、その等式制約付き凸計画問題っていうのがあって、で、それは、なんか何かの目的関数があって、で、なんか制約条件がついているっていう問題を解きたいときに、このラグランジュの未定乗数法っていうのを使えばよくて、で、目的関数に、未定乗数ラムダと、制約条件をの和をラグランジュ関数として、で、あとそれぞれの変数で変微分したやつ と未定乗数で変微分したやつの連立を解けば、その最適な値が求められるっていうものでした。で、ちょっとイメージをつかむために例題を示します。で、目的関数がこれで、こいつの最大値を求めたいんですけど、制約がなんかこの x1 と x2 の和が1になるっていう条件がついているっていうのを考えます。で、ラグランジュ関数っていうのが、そうですね、目的関数と未定乗数と制約条件の和で、これを与えて、で、それぞれのもので変微分して、それを0と置いて連立すると、この、それぞれの最適値が分かるっていうような感じです。で、次に、これも復習で前回やった最優推定っていう話で、で、独立にドイツの確率分布に従うときに、そのデータがあって、こいつのデータが最もらしくなるように、なんかそのモデルのパラメータを設定するっていう話でした。で、そのこの積の形だと扱いづらいので、ログを取って、和の形にして、これの、最大値を求めるっていうのが最優推定でした。で、前回やったその例題そのままなんですけど、なんかポアソン分布からなんかデータが出てきて、で、このデータがもう最もらしくなるようにポアソン分布のパラメータを設定するっていうので、で、対数誘導を求めて、で、あとは、そのパラメータで変微分してやって求めれば、このデータが最もらしくなるようなパラメータを求めることができます。で、ここからがその最優推定の話の続きで、マップ推定、最大事後確率推定ですね。最優推定っていうのは、その与えられたデータがあって、それが最大になるようにパラメータを決めているものでした。で、このこっちは、データが与えられた時にのパラメータの確率分布が最大となるように、パラメータを決定するという方法 で、これは、そのパラメータの分布が確率分布がどうなっているのかっていうのを分かっている時に使うことができます。で、そうですね、ベイズの展開して、で、まあパラメータのシータ関係ないので、まあ、ここは除いて、まあ、こいつのを最大値するような、パラメータシータを求めればいいっていう話です。で、そのログを取る、結局、最優推定の時と話は同じで、ログを取ってやればよくて、で、そうするとこの最優推定の時のやつの頭になんかもう一個項がついてて、こいつを最大化するパラメータを決めるっていうのがこの推定の方法です。で、これからちょっと分類の話に入っていきます。で、分類っていうのは、あらかじめその決
決まったグループに分けるということで、今までやってきたクラスタリングはそのどんなグループになるのかっていうのは分からなかったんですけど、この分類っていう方はもうどういうグループに分けるかっていうのが決まっているっていうようなものです。で、まあ例としては品詞のタグ付けとか係り受け解析とかがあります。で、その分類を行うのがその分類器っていうもの で、分類器にもなんか大きく分けて2つあって、で規則ベース手法っていうのはその人間の規則、例えば、形容詞が、まあ、いで終わるものが形容詞とか、なんかそういう規則に基づいて作っていくっていうのがこの規則ベース手法ってやつ で、これから話していくのはなんかデータがあってそこから自動的に分類器を作っていくっていう方法です。で、その一つとしてこの内部ベイズ分類器っていうものがあって、これを説明していきます。で、その分類器のモデルとして多変数ベルヌイモデルっていうものを話して、でそのモデルの導入と、でそのモデルのパラメータを決めるために最優推定っていうのをやってパラメータを決めます。で、それで少し問題があるのでマップ推定っていうのを使ってちょっとパラメータの形を変えます。で、それにで、もう一個多項モデルっていうのを紹介するんですけど、こっちに対応してまあこんな感じで説明していきます。で、今日は多分この辺左右推定のとこまでですかね、説明していきます。で、内部ベイズ分類器っていうのはその確率に基づいた分類器です。で、そのある事例があって、でその事例がどこかのクラスに属する確率が最大となるようなクラスを求めます。なんで、こいつが最大となるようになってベイズで、でまあここ C 関係ないんでここ消えてこんな感じになります。でこいつをこの赤くなっている部分をどう決めるのかっていうのがそのモデルの話になってきます。でここから先は事例を文章としてちょっと考えながらそのモデルを説明していきます。で、そのベルヌイモデルを説明する前にちょっとベルヌイ分布っていうのを復習しておきます。で、ベルヌイ分布っていうのはその取り得る値が2つやるような確率変数を記述する分布です。で、ベルヌイ分布に従う確率変数 X で、それは確率 P で A の値を取って、で確率まあ1マイナス P で B の値を取る。で、その確率分布は、まあ、このシグマを使ってこういうふうに表されて、まあちょっと展開し、まあ、式を変形してってこうなります。で、そのベルヌイ分布っていうのを確率変数として持つのがこの多変数ベルヌイ分布っていうもので、その確率変数それぞれがベルヌイ分布に従っていて、でそれぞれが独立なので、まあ、積の形で表しているっていうだけのものです。で、モデルを導入していきます。で、そうですね、ベルヌイモデルで、その名前の通りで、このさっきのこれを多変数ベルヌイ分布でモデル化します。で、この確率変数がある単語がその事例内に出現するときに1で、出現しないときに0っていうもので、で、この確率変数が1になるときの確率と、あとはまあこいつの頭につく確率がモデルのパラメータになってきます。で、クラスがあるクラスが与えられているときにその単語オメガが正規するかどうかを表す確率っていうのは、ベルヌイ分布に従って、
でこういうふうに書き表すことができます。でこのシグマっていうのは単語がその文章に出現したときに1となって、出現しなかったときに0ってなります。でそうすると、こいつを使って、文章 D の正規確率っていうのは、こういう確率、こういうふうに表されます。V が語彙で、この語彙に含まれる単語が出てくる確率の、そうですね、掛け算で表されます。でこの条件付き確率がこう表されるので、その多変数ベルヌイモデルの内部ベイズ分類器っていうのは、こいつを最大化するような C を出力するものになってきます。で実際にそのさっきのモデルのパラメーターをどうやって計算して、モデルのパラメーターがどうなるのかっていうのを求めていきます。では事例、D でクラスター C で、それぞれのデータ集合がある。で最優推定によって、パラメーターを決定します。で対数誘導を取って、それで、ここはあれですね、ベルヌイ、多変数ベルヌイモデルのさっきの式で、ちょっとここからここまでがちょっと式が飛んでて、計算していくとこうなる。でここで、導入しているのはこの N2 つで、クラス C であって、そのある単語を含むような訓練文書数と、クラス C であるような訓練文書数というものです。でその対数誘導を最大化するようなパラメーターを求める。でそれはちょっと式に表すと、こいつを最大化して、で制約条件としてこの、クラスターの確率の和が1になるっていうものがついてて、でこれは等式制約付き凸関数問題っていうやつで、なのでラグランジュの未定乗数法を使って解いていく、いきます。ラグランジュ関数っていうのを導入して、で、ここでの θ っていうのは、そのそれぞれの求めたいパラメータですね。で、あとは未定乗数法の流れに従って、パラメータそれぞれで微分してやって、でこいつを連立で解くと、そうですね、こういうふうに得られます。でこれは何を表しているのかっていうと、それクラス C であるような訓練文書数分の、オメガを含むような訓練文書数と、訓練文書数分のクラス C であるような訓練文書数というように与えられていて、でそのパラメータの推定に用いるのは、そのあくまで文書数で、その単語が何回出てくるかっていうの頻度は用いないっていうのが、このベルヌイモデルのポイントです。で今までのその流れをちょっと整理すると、内部ベイズ分類器っていうのは、その確率に従って分類するような分類器でありあるで、その事例が、クラス C に、入るような、最大事例がそのクラス C に属するような確率が、最大となるようなクラスを求めればよくて、それはこういう形で表される。でこいつをどうやって与えるのかっていうので、ベルヌイ分多変数ベルヌイ分布っていうのを導入してやって、でそうすると、ここはこういう式で表されると。でそれぞれのモデルのパラメータっていうのは、こういうふうに決定、左右推定を用いて、決定できて、で、その単語の頻度には全く依存しなくて、文書数だけを数えればいいっていう話です。でちょっと例題を考えます。で、ある P 氏、多分ポジティブでな人の文書は、この123で、そうですね、グッドとか、エキサイティングとかが、多い。でこっちの
NC っていうのは、まあ、バットとかボーリングとかが多いっていうような感じで、でこのデータがあるときに、このデータを用いてその多変数ベルヌイモデルの内部ベイズ分類域っていうものを構築していきます。でこの構築するっていうのは要するにこのデータから、パラメータをそれぞれ決定するっていうことです。でパラメータっていうのは、こういうふうに与えられていたの で、それ、計算していけばよくて、で最初にその、まあ、クラス C であるようなここの訓練文章数っていうものを数えていきます。で、まあ、PC と NC なんかそれぞれの文章数がまあ3つずつなんで3で、そのクラス C であってでなんかある単語を含むような訓練文章数っていうので、まあ、PC が、バットって言ったのが1回で NC がバットって言ったのが3回みたいな数えていって、まあ、こういうふうな数が得られたと。であとはそうですね、パラメータをこれに式に代入して計算すればよくて、でそうですね、代入してって、パラメータを計算して、まあ、それぞれの子についても同じく計算していけばこれで、まあ、パラメータ全部を決定できたので多変数ベルヌイモデルっていうのを構築できました。でこれが、まあ、今求めた全部のパラメータ値です。でその今の分類域を用いてこの文章が、まあ、どっちがの書いた文章かっていうのを予測分類します。でそれどっちの確率がまあ大きくなるのかっていうのを計算 してやればよくて、でまあ PC が言った場合の確率っていうのは、この PC であって、でまあ この文章を書いたっていうの確率をまず席を取ってやればよくて、でまあバットと、まあ、ボーリングとあとエキサイティングが入ってないので、まあ、1マイナスこの確率で、あとグッドで席を取ってやるとこう得られて、まあ、NC においても同じで、で今回の内部ベイズ分類域では、まあ、NC の方が大きくなっているので NC によって書かれたものと推測できます。どこまでです。以上です。